皆さんこんにちは、こちらの時間軸はこんばんはなんですけども、2024年、3月14日、21時25分昨日の件だと思うんですけどね、今日も昨日の時点で多分今日何を放送するかを決めてたと思うんですよ。で、今日放送されてるのが同性の結婚はいけんだってこれもう絶対僕の頃、これ神戸市立ホテルフルーツラバーグで多分そうなってましたから、だから、だから、佳子様らしき人物、ホワイトデーの話、どちらか分かりませんが、今日もね、買い物行きようときに、地面にね、紫色の何か落ちたんですよ。中身何か分かんないですよ。なんか、これ触って危ないかなって、いろんな意味で、ちょっと。皇族の人とか呼び出すのに、皇族の人用なのか何なのか分かんないですよ、本当に。呼び出すのに、一時誰かはね、物揃えに捨てて、不法投棄して僕は届けてた。話、決着ついたじゃないですか。だから、誰が結婚した相手かって、これ決めたらよかっただけなのに、だから、ルール一つにしてもらわなかったら困るって。はい、っていう声が。なんかもうやる気出そうな、その声の人って、もうあの先の意見のニュースの人も。あんな髪の毛の色の人来たらもう、無理やな。不審人物にしか見えへんから無理、本当に。横、ハートのサングラスつけた。何したんです、本当のところ、最後。何捕まったんですか、その人たち、本当のところ。何してる人なんですか。絶対なんか、ものすごい悪いことしてる人なんじゃないですか。もう、昔から何回も放送流れてる。これちょっと、過去さん、どうしますその作戦会議ミーティング。その後、TikTok で出てきた CEO の人。もう、高近年のニュースですけども、中さん。どこまで進んだか記憶した。いや、まあ、過去さんもさ、進んでこう。アヒル口とかしてくれてましたけど、その動画、それね、まだ自分のホームページからまず確認してみますね、そのアヒル口の件、それ文字まで本当に変えられてるかもしれない、本当に。だからやっぱり隠蔽証拠かし。もう、いや、ちょっと笑いすぎましたけども、このTikTok。中CEO。多分、遠回しにそれ、中でね、で、結婚式の時にキスシーンあるけども、どうするの話からだと思うんですよ。世間に流行ってしまったから、誓いのキスを。難しい、本当に僕も。それ、キスの仕方によるぐらいでいいんじゃないですか。ただ、そのキスをした限りは、その方たちは、けど、披露宴の時は絶対そうですよね。そうじゃなかったらおかしいですよね。有名人のその映画とかでキスしたシーンが流れた人たち、本当に結婚しましたっていう話なんですよ。そのウェディングドレス着て、あと、例えば、結婚式用のね、男性も服着て、何色はいいのか僕もよくわかんないですよ。その男性の真っ白な服っていうの、それはそれで何か変じゃないかって、ついつい思っちゃうんですよ。皆さん見てどうですか、男性が男性のその真っ白なその服を見た時の結婚式、中のシャツも全部。中のシャツまで全部白だった。なんかそれはそれでありのような。全然僕の目が白縁目がね。わかんない。なんかこう、全部同じ一色にした方が、なんかこう、整ってるような気がしませんか？ブラックウェディングドレス。動画とかでアニメーションのキャラクターの人。
そんな怖い話もうそんなきついよ。いやだから男性の人も絶対黒着てダメですよ。その結婚式もそうですけど、もうデートとかの時もそう、黒着てくる人って、そもう世間で一回流行ったから、もう喪服、死んだお葬式、お通夜とかそういう時、そんな服着てうろついたらあかんって、さっき葬式行ってきましたみたいな格好だから、そんな行ってないんでしょ、そんな人に限ってっていう話になるから。ああだから歌手ウェディングドレスみたいな黒いのけこれ どっからどこまでウェディングドレス黒着てる人いるよあんな怖い人たち見たことそれ言うんだったら男性の歌手とかどうなの、アイドルグループとかバンドとか、バンド基本的に黒多いそれはそれで、あんなに数たくさん黒いこれ出てこないいや、グレイの皆さんの、ね、曲の黒くるねって、もうそれ見た瞬間通常ちょっと悩んだんですよ。え、なんかめちゃくちゃ怒って僕言ってしまったかなとか思って言ったかなと、って思って、いや神戸市のね、兵庫区の新華寺っていうところに真っ黒なホテルが建って一番最初、僕の知る限り、もう関西ぐらいのところでしかある程度の範囲知らないから、僕も、まあ、大体兵庫県と大阪ぐらい、もう仕事で大阪ヒルトンとかに行ってたから、大阪ヒルトンのね近くにね、リッツカールトンっていうところが入ってたんですよ。それは日本では世界丸見え、テレビ特捜部程度でですけども、世界のホテルをヒルトンって言ってたんです。いやこれ歴史ずっと辿っていくとね、あれヨーロッパ、イギリス含めてヨーロッパの人たちがたくさんアメリカにこう移民していって、で1700年代ぐらいにたくさんあれ、じゃあ一番最初、イギリス系、フランス系、スペイン、ポルトガル、いっぱい国あるけども、そのぐらいのこれを地図コロコロ変わってるって、ジオストーリーっていう動画があります。世界の歴史ってあんなに地図にコロコロ変わってたヨーロッパの人たちもそんなもんどうでもええわって一般人の人たち全員始めそれで EU 統一ある意味なんとかうまいこと話持っていけた昔の地図コロコロ変わってるもう見せたったらええこだわったらあかんみたいな。大阪の方のね、ごめんなさい、話離れて、大阪の方で黒いホテルがリツカールトンだって、ヒルトンの後にできたからなのか何なのかわかんないですけど、ただ、それ多分金額だと思うんですよ。リツカールトンの場合。スイートルームっていう一番高級なところ、まあできた当初ですよ。一泊60万円だったんですよ。誰が泊まんねん、こんなところって。で、リツカートル、まあ、人材派遣会社ですから、リツカールトンで、今、やばいっていう声聞こえてきましたけど、昔の誰かの音声、全然危なくないから、ホテル協会だから、ほんと。繋がっていかなきゃダメなの、最終的には。けど、無理があるんです、世界中のホテル協会。会議って、例えばね、イギリスのいろんなホテルの集合体、インターコンチネンタルホテルの、じゃ会長が出てきて、ヒルトンの会長が出てきて、日本でも、もうだいぶややこしいことになってるでしょ？帝国ホテルから派生したのがホテルオークラなのに、三大ホテルでそこにホテルニューオータニで日本の御三家ホテルって呼んでたんですよ。いや、帝国ホテルからお金かぶ保有率が。それ、子会社にちょっと近い形、帝国ホテルの、それがホテルオークラ、御三家のうち二つなって。で、なんかもう、肉とか、それ、航空機飛ばしとった業者さんが、飛行場と土地あるから、最初からここに、ホテル作っといたらええっていう考え方。それは近すぎる。飛行場は基本的に、
ある程度中心地だ、みんな用事があるのは中心地であって、中心地から離れたところに飛行場を作ってなかったら墜落者はどうするんですかっていう話があるから、そこに飛行場それ二十歳ぐらいの頃の僕に突っ込まれ、もうこの人も教えてくれましたよ、ガラガラですって時期によりますって。大体その中央部のホテルがこう埋まった時にこちらに流れてくるようなって、まあ、よっぽど時間帯とかにもよると思いますけどね、到着した時のその夜に到着してそのホテルにすぐ泊まりたいっていう方、そこから中心地とか行くまでの力よ。ほんとけどもう暗くなったら地図広げて歩けないですよ、方角とか分かんなくなりますから。今さコンパス持って行く人います？方位磁石でこう動く北がどちらかっていう形で、あのコンパスですよ、こっちじゃないですよ、こっちのコンパスじゃないですよ、英学法のコンパスじゃないですよ。どこかで何か間違ってる気します、日本人の受け取り方、日本人どっちをコンパスって言うとなるでしょう。もうニュースね、もうさっきもう忘れないうちにとりあえずねニュースウォッチ9程度ですけども一応見ておきました。あの番組はね一応会うとか言ってこういろんなやつが出てくるような番組じゃないはずなんでね、 NHK として、まあその辺はまあ信頼の税金のNHK。 あと続きまだ見ておきますけども中心分かる、それで加古さんは公務の時に あの僕からのねその声でこう告白とか聞こえてくるアヒル口になるそれ他の芸能人とか使ってましたけど、あれ何だったんです？僕その人のこと全然覚えてないですよ。誰君ってどう一緒に働いた子だったっけって本当に知らないから一瞬だけこう最悪その辺の横通り過ぎた人間がそれし始めませんでした。今やめてっていう声が聞こえてきたんです、男性の声。ラルクアンセルのドラムの小倉幸宏、多分僕は間違えてひろゆきひろゆきって言ってしまってそれでやめてって言ってきたんだと思いますけど、ゆきひろです、ゆきひろ。海外の方も分かるようにゆきひろ、ラルクアンシエルゆきひろ、小倉ゆきひろ。本当はクワッと入ってきてるんですけど、いや小学生が同じ小学校だったからね、だから彼の場合は年齢を大きく上の方で年齢上積みしてドラムの方の腕も最初のドラムセットあんまり色々つけてないか。いやそれでもね一応良い曲は作れるんですよ。だから最初の方のまあフラワーとかウィンターホールとハニーと、まあ、そのあたりが、フラワー出したとすぐにそのウィンターホールとで、その次はハニーだったと思うんですけども、間何か他の曲ありましたっけ、その3つすぐでしたよね。だからあれぐらいの頃がハニーでね、そのプロモーションビデオで変な画像がつけられていて、あれは映像を処理して見えないようにしておくべきでしょうね。ああいうふうなバグもあるのかなと思って、いや歌ってる時のメンバーとか演奏してるメンバーが胸が見えてるって言ったら嘘とか言って、本当だから自分たちでもそういう画像が入れられてるっていうこと分かってなかったから、だから嘘っていうことを言ってるっていうことはもうその当時の頃からだから、だからもう僕も分からないですね本当に。ちょっと待ってください、また確認しておきますね。多分今日のニュースは内に2って数字書いた92とか91いくと僕のことだった、僕が言いそうなことだったら F91 ガンダム。今日
ときましょうか、看護さん。多分ね、その話でね、この曲の時に合ってるっていうことになってるとか、森口博子さんとかが援護してくれてるんですか。私もそれ仕事もらってるからとか。もう昔から、もう昔から、ただ91年の頃は、それは1990年にバブル崩壊して、ソビエト連邦の崩壊が1990年ぐらいだったでしょう。で、その頃にユーゴスラビア崩壊して、だからウクライナのあの戦争のニュースは、ユーゴスラビア崩壊した時にどんなんでしょうね。本当はラトビアとかの縁だったはずなんですけど、ちょっとね、もう僕もどこが最初なのかもうわからないから、まあけどいつもけどあの辺のニュースでね、昔、まあ、僕は二十歳ぐらいからの頃なんですけども、僕はいろんな人ね、あの世界上層部の人たちとお会いして、で国連加盟国と法律を見た時に、僕からの答えはすぐに正解が言えてた。国連でまとまってますって、エネルギーの残存量問題がありますって、ミサイル作っちゃダメって、核兵器全部解体して原発って、そんなブストなことしたらあかんって。だからそのミサイル作ったりとかですよ。だからロケット打ち上げただけでも、あの人の場合はあの人には叱られるって、一応そういう話は、まあいろんな人たち、二十歳そこそこでってもう世界中の政府上層部に顧問なる人と会ってますよって電動機の人たちは、その当時の総理とか大臣、その後各大臣になるという覚悟を持って選挙を出る人たちにも会ってますけども、やっぱりそういうことになってるっていう本当はこっちも未来から聞こえてきてるから、ボソッ彼が言った方が早いわっていうことになったんですよ。パーティーでビールなんか出したら本当当たり前、絶対そんなそんなね、いや僕も経験ありますから、ウーロン茶とかでもで十分でしょ。 そんなに喋ります、たくさん喋る人ぐらいじゃないですか。ちょっと喉乾くのって、ホテルマンとしての言い分、あの最初からグラスに入れてるじゃないですか。とりあえず全部飲み切ってほしいってそれバケツにいやこれは本当の話ですから、まあ場所によってはね、あのラックに入れて、運んだりするんですけども、ただラックに入れたりするのもね、あのガラスもあのこう振動が加わるたびにだんだんこう脆くなっていって、いずれ割れるんですよ、洗浄機の中とかで。それはまあホテルマンとして長い間働いている方だったら、ワイングラスとか、今まで何回もシャンパングラスとか、あの折れてる折れてる、もう見たら分かるって、あんなに細くガラスで作ってたら絶対そうなるで、いずれの問題や。もうこれは工業界の人間として言わせてもらいますけども、金属も実は同じで、ずっとあの衝撃を与えていると弱くなっていって、中でね、まあ分子と原子がありますけども、そこはだんだん割れてくるんです。だから脆くなっていって急に断裂とか起きるんです、金属でも。以上です。ちょっとニュースを違い、もう一回見ていきます。だから、もう、あの車の中にいた人は、やっぱり、加古様ですか。それ、加古様じゃないと、正解わかんない。3月13日なんですけど、それ、メモしといてもらいます。2024年、僕の方でも記録つけておきますけども、これ、もう後追いで思い出してる方だから、それはああいうことあったなって、昔もって。あの色の車、思い出しましたね。後から髪の毛染めた人間の違う色の車が止まって誰なんですかあの人その人何回か見たことある。どうせ芸能界だった人でしょ。昔は二十歳ぐらいの頃別の人間が行っていて、もうバレたわだったんです。今みんな喋ってもくれないって。ただそれ後ろもう家に向かってなんかごちゃごちゃ、それはもうなしって、その当時はっきり決まってたんですよ。
の晴山整骨院は2003年に解体されています。これは事実です。その人に下手なことはやっぱり仕事止められるわって、仕事もらえるか仕事なくなるかどちらかやっぱ本当もう本当にそう。だからもうだからその当時芸能界の人たちもそのテレビ僕は見てるときにね気づくんですよ。もうこっちも毎日もう仕事終わった後だから家帰って大体寝転んでテレビ見てるとか言ってましたから、それはもう芸能界にも伝わってたはずですから、まあいろいろ聞こえてくると思いますけども、まあ何あんまり気にしないでください。もう僕は寝転んだだけでそうなりますから。僕もその仕組みがよく分かんないです。背もたれ使ったり、もう背もたれ使ってこうテレビ見てるだけで、もう体の中になんか変な呪いみたいなのが入ってくる。で、それもしかしたらテレビとかにそういう機能がついていて、電波での、電子レンジ攻撃って言ったらいいんですかね。だからロングレンジとかいろいろいるじゃないですか。それ本当は電波のことで、それね、極端な話で言うと、だから水分は沸騰するでしょ。だからそれと同じで強烈に電波を当てると、その人間の体が沸騰するっていう、そういう兵器、まあ音波系という扱いにもなってましたけども、本当は電波系なんですよ。だから電力を上げたら、本当は電波、だから電気が元になって飛んできてるから、それを大量に使うほど電力は消費されるし、これエネルギーの残存量が何を余計なことを次回とか、そういうことになるんですけども、まあ、それで、まあ、今日モニタリング見てたら、時間軸超えて、今度はこっちになってるとか、まあ、そういう声が聞こえてたんですけども、それ言ったら、こっちが昔に戻すだからっていうことをモニタリングに出てる人が言っていて、で、山里亮太さんでしたっけの顔が若返ってるんですけども、多分昔の映像に変わってるだけだと思いますよ。着てる服が変わってましたか、その瞬間黒なんかいつものことやっていう声が聞こえてきましたけど、まあ、ちょっともう話長くなりますから、まあ、モニタリングも見ましたし、帰ってきて、ね、ちょっと一息入れたくて、ね、ニュースウォッチ内も見てます。両方ですね。二刀流っていうわけじゃなくて、やっぱり精神的にどうしてもきつい時って、楽しいもの見なかったら無理だと思いますよ。僕このルールはどこか知ると思います、本当に。結婚期を相手完全に固定してるから、あとは、婚姻届出すだけだとか、まあ、過去さんを、好きですかって聞いて、はいでしたから、あの空気感はそうでしょ、まさか違かったもん。ほんと、もう、ちょっともう、これぐらいにしておきますね。以上です。まあ、あとでまた何か、明日ぐらいつぶやいてるかもしれません。そうか、わかんない、つぶやきしような意味。まあ、話長くなるんで、これぐらいにしておきます。